大家好，我是社团法人台南市台日友好交流会协会的理事长郭珍慧。今天呢，由我来担任原田优里小姐的主持人。那今天我们很高兴能够欢迎到她的到来，那是不是请她帮我们讲几句话？你好，原田優里ちとかんさお。OK？ よろしくお願いします。よろしくお願いします。他非常努力的在出发前练习了很多的中文。那我们在这里其实也很期待接下来可以跟他这个互动的这一段时光。これから日本語でインタビューをさせていただきます。よかったわ。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。ゆりさんは結構台湾に対するこの愛してる気持ちが持ってて。私前からずっと聞きました。ありがとうございます。そしてこの度、台湾にようこそお越ししてくださって、そしてどういった理由なんでしょうか。今回台湾参りましたことですか。そうですね。私は本当に5、6年ほど前から台湾に清和塾というお勉強会があるんですけど、そちらの皆さんとのご縁でお邪魔するようになったんですね。それでもう初めて知ったことがたくさんあって、台湾の皆さんが日本をとっても愛してくださっていること、そして親日的であること、そして日本の人たちが作って残したものを大事にしてくださっていること、そんなことを知ってとても台湾が大好きになったんですけど、そんな中の一つに八田洋一さんのお話を聞いて、もう心が震えまして、でもこれをぜひ日本の歌詞として歌にしたいって、そういう思いがあったんですね。その歌が「わあいり」という歌なんですが、その歌の今回はプロモーションで参りました。そうですか。それは素晴らしいことなんですよ。はい、ありがとうございます。私一人の台湾人として本当にありがたい気持ちをぜひゆりさんに伝えておきたいなんですが、ありがとうございます。そして八田洋一騎士の奥様に対するの歌なんですが、我愛你という曲なんですが、私前聞いたのは、作曲の先生はそうですね。作詞作曲をしてくださったのは日本でも有名な皆さんもご存知の吉幾三さんです。はい。歌詞の部分は私のしたのは、始まったところは、台湾語で。そうですね。我愛你，我愛你，我今宵も我今修理って言うんですけど、大丈夫かしら。通じるかしら。素晴らしい美声なんですよ。ありがとうございます。実は私は何回もゆりさんの歌をYouTube で何回も聞きましたが、この度は生で初耳なんですが、本当に光栄なんです。ありがとうございます。そして台湾語で歌うのはこういうきっかけは何でしょうか。そうですね。先ほど途中まで申し上げたんですけれど、台湾には日本の人の統治下にあった時代頑張られた方の物語がいっぱい残っていて、もうたくさん感動することがあったんですけど、その中でも特に雨山島ダムを作られた八田洋一さんのお話、本当に何十年もかかって台南地方にダムを作って、そして今でも神様のように祀られ、そのダムは今でも活用されて田園地帯が広がっている。それはもう日本人としてとても誇らしく思ったんですけど、その後の物語ね、日本が戦争に負けてしまって、みんなが引き上げてこなければいけなくなった時に、八田洋一さんは戦死なさっていて、でも16歳からこの台湾に嫁いできた豊樹さんは日本へ帰ることよりも旦那様との思い出のこの台湾に自分は残りたいとダムに身を沈めてしまわれるんですね。その話を聞いた時にもうすっごくなんて言うんでしょう、女性として感動してしまって、それは
ね、賛否両論いろいろあると思うの。そんな子供たちを残してママ死んじゃいけないでしょっていうこともあるかもしれないけど、やっぱり女性としてその旦那様への思い、それから台湾への思い、やはりその話を聞いた時に、これをなんかこう歌にして日本の皆さんに、案外知らないんですよ、日本の皆さんこんな素晴らしいお話を。ですからぜひ日本の皆さんに届けたいなって思ったのがまずきっかけですね。そうですか。で、よしさんにお話ししたら、いいよってことで、ゆりちゃんいい歌作るよってことで作ってくださったんですね。2015年発表された「我愛你」という歌なんですね。はい、先ほども聞きましたが、本当に素晴らしい歌なんです。はい、我愛你というのは、初めに、台湾語を歌うのは、苦労をしましたか？いや苦労というか、今でも上手じゃないし、台湾語喋れないんですけど、その最初の部分の冒頭のところだけはね、台湾のお友達に「これでいいの？これでいいの？」って、スーさんという方なんですけどお聞きしたら「ゆりちゃん大丈夫ね」とおっしゃってましたので、これでいいのかなと思いまして、どっちみち日本人ですから、完璧な台湾語は歌えないんですけれども、喋れないんですけど、そこの分だけ皆さんに思いが伝わればいいかなって今も思いながら歌っています。本当にありがとうございます。この気持ちはね、実はね、本当に正しい台湾語なんですよ。本当ですか？やっぱり多分周りはたくさんの日本人の台湾の友達がいらっしゃいますので、皆さんからいろいろ人とかそうですね、されてますよね。そうですね。いろんなことをアドバイスしていただきました。他の方からも。できることならね、わーいりだけじゃなくてね、もうちょっとたくさんキャヨとかね、そのぐらいしかまだ喋れないの。でも来るたびに一つずつね、ポンヨ、ポンヨ。朋友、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 好朋友になりたいなと思っています。台湾のもっとたくさんの人と触れ合いして、好朋友になりたいですね。これからもまた台湾の皆さんに我愛你という曲を歌広めて、そして台湾と日本との間のこの深い絆、ちゃんと皆さんにお知らせ。いや思いますね。本当に先ほどもちょっと申し上げましたけど、日本人としてこんな素晴らしいことを今まで知らなかったんだ。で、日本の人たちはなんでこんな台湾で日本人の人たちが残したことに対してこんなに知らないんだろうっていうことをすごくも私は思ったんですね。ですからやはり日本の皆さんにも知ってもらいたい、こんな台湾には日本人の素晴らしいドラマがあるっていうことをたくさんの人に知ってもらいたいって思いますし、それと同時に台湾の皆さんがこんなに日本人を愛してくださって、そしてまたこう尊敬してくださってたりしている部分がありますよね。それに対して日本人としてもっと応えなければいけないんじゃないかと、もっと仲良く、そしてまたお互いに尊敬し合っていかなければいけないんじゃないかなっていうことをすごく思いましたね。実は台南市内はね、たくさんの日本時代残された建物、あるいは戸籍がたくさん残されていますよ。ゆりさんなら、一番見たいのは行きたいところはどこですか？そしてその前に行ったところは、先ほども言った畑氏基市のウサントダムにも行きました。それは他には何か？そうですね、ウサントダム、それから杉原大明神、それから百貨店はどこですか？林百貨店。林百貨店。それからもう屋台といいますか、いろんなレストランみたいなところもたくさん連れて行っていただきましたし、それから農園みたいなやはり有機肥料を作
使ってやっている農園みたいなとこを清和塾の皆さんと視察と言いますかね、お勉強に行かせてもらったりとかしてまして、まだ今行ってないのは山の方？ほら山。どこの小学校の音楽教師をしていましたが、夢を諦めきれず歌手としてデビューさせていただきました。4枚目に出した木曽路の女、天草もいいとこですけど、木曽も綺麗なところです。雨に霞んだ御嶽山をじっと見上げる女が一人、誰を呼ぶのかせせらぎよ、せめて噂を連れてきて、恋は終わっても好きですあなた、湯煙揺れている木曽路の女、明日は孫めか妻の宿か、行方あてない女が一人、やっと覚えたお酒でも酔えば寂しさまた募る、恋は終わっても待ちますあなた、どこへ行く流れ雲、木曽路のそれとやっぱり緑がとっても多いですよ。はいはい。台南の方は、はい、台南水と、ですから一歩踏み入れた途端になんか心が安らぐっていうか、そんな気がしますね。そうですよ。実はね、私のたくさんの日本人の友達が、前はそう言いました。台南は多分台湾の中には一番親日なところ、そして一番住みやすいところなんですよ。ですから、山もあるし、海もあります。そうですね。暖かいですね、本当に。暖かいです。そしてこういっちゃなんですけど、日本はちょっと田舎へ行きますと活気がないんですね。田園地帯とかそれから農村地帯に元気がちょっとないんですね今。ですけどやっぱり本当に元気がありますよね。そういう農産物とか、いろんなそういったものに対するなんかすごく私父が農業をやってましたので、ですからそういう生き生きした農作物、それから畑山見るとすごく嬉しくなるんですね。一番好きな果物は何ですか？台湾の。もうそれはやっぱりマンゴーじゃないですか。もう日本だと本当に高くて、もう本当に清水から飛び降りるつもりでね、わかりますか意味？そうですね。一生懸命奮発してマンゴー1個買うのが大変なんですね。でも本当に台湾のお友達にもいただいたマンゴーはもう本当にこちらでも高いものだと思うんですけど、ものすごく美味しくて、でまたうちの母が90歳になるんですけど、この母が
食べたことないのに、そんな高級な果物ね、日本で今まで。なのにもうこの何年間かマンゴーって目の色輝かせて、もう皮までこんなして食べるんです。もうだからあのマンゴーはやはり独特ですね、はい、台湾の宝物だと思います。実はね、マンゴーは多分台湾の果物の中の王様とも言えますよね。特に台南は産地なんですよ。そうなんですね。とっても有名な産地なんです。で、生産地は玉井というところ、今も日本人の団体、旅行を入る日本人の方々、必ずもしマンゴーを愛されている方なら、必ず山の方に玉井のところに訪ねていきます。ね、なってるとこを見てみたいですね。そうですよ。そうですよ。そして自分なりのマンゴーの木も植えることも可能ですよ。そうなんですか。いや、夢がいっぱい広がります、本当。そうですよね。ですからぜひ何回もぜひ台南にそうですね。足運んでいただきたいです。本当にこうやって、最初はもうプライベートでね、台湾へお邪魔してて、そして自分の気持ちの中で「ワーイリー」っていう歌を作っていただいて、そしたら本当にこちらのお友達とか日本にいらっしゃる台湾の方とかが一生懸命いろいろとこう波を作ってくださって、そしてなんかこう今たくさんの人がこの「ワーイリー」を知ってくださって、そして歌ってくださるようになって、そしてまた1月にはね、私の念願でありました台北でのコンサートも1月20日に、開けることになったんですね。やはりなんかこう、本当に念ずればね、なるっていう、日本にはそういう言葉があるんですけど、なんかたくさんの人の力を借りて、なんか夢のようにその輪が広がっていってて、もう本当に「ワイリー」「ワイ台湾」対日については、実は交流は盛んって言いますよ。例えば文化の交流とか、もちろん音楽の交流についても、台湾の方々はね、日本の作曲の先生もたくさんいらっしゃいます。で、台湾の人は例えば北国の春とか結構有名な歌がたくさんあります。で、ゆりさんの一番好きな歌、台湾でも流行ってる歌は、一番好きな歌はありませんでしょうか？自分の歌で？このところ本当にそういうわけで台湾のカラオケ同好会の皆さんのところへお尋ねするんですけど、そうするともう私の「木筋の女」とか「津軽の花」とか、それから「悲恋」とかね、そして最新曲まで、そして「ワイリーは合唱で」ということでね、もう歌ってくださってるので大感激で、またうまいんですよ、上手。だから意味が分かって歌ってるんですかって聞いたら、意味はあまり分かりませんとだから日本をすごく上手に歌ってくださってるんですけど、あれはすごいですよね。そうですよ、皆さんはね、日本の歌が好きですので、うちのお父さんも全然日本語は喋れないなんですが、でも日本語の歌が好きですか？好きです。上手です。嬉しいですね。本当になんかもう今回あんまり皆さんが歌ってらっしゃる姿を見る機会は今までなかったんですけど、今回本当にこの何回かお邪魔してるうちに、もう本当に皆さんの演歌熱といいますか、日本の歌への情熱を感じて本当に嬉しく思っています。台湾の視聴者たちに、先ほども言った1月の頃、コンサートも行いました。そして一番印象深いのは何でしょうか？冬の暮らしの中で春の訪れを待っている北国の風景が目に浮かびます。原田ゆりさん、津軽の花。冬の
寒さに耐えてこそ花は咲きます実もつける恋して何度も傷ついて春が来ました私にもあなたと二人この街できっと掴む幸せをリンゴも桜も一緒に咲いて北の津軽は春盛り花盛り明日の暮らしが辛くてもつなぐこの手は離さない津軽の言葉の優しさに胸の雪が溶けてゆくあなたと二人この街できっと掴む幸せを女心の一途を思い乗せて流れる岩木川来年の1月19日に開催することが決まりました。はい、今も宣伝持ってきます。そうです。ぜひお願いします。はい。1月の19日、台北でコンサートを開催する予定なんです。はい。じゃあ私の友達にも皆さんにお知らせします。はい、お願いします。この情報について、ぜひ宣伝して皆さんでね、本当にこう仲良く交流できるようなコンサートになればいいなって、私一人がこうね気取って歌うんじゃなくて、本当に台湾の皆様の歌熱、演歌熱というものと一緒にこうやり取りできるようなそういうコンサートになったらいいなって、はい、お友達がいっぱいできるコンサートにしたいと思っています。この旅はいつ頃お着きになりました？今回は13日に来ました。13日、昨日ですね。はい。で、多分ハードなスケジュールかなと思いますが、そうですね。本当にもう着いたその瞬間から皆さんが待っていてくださって、いろんなスケジュールを組んでくださってまして、やはりもうこの貴重な4日間ですので、本当にいろんな番組に出演させていただいたり、それからカラオケ教室の皆さんのところへご挨拶に来て、ワイリーとかね聞いていただいたり、皆さんの歌を聴かせてもらったりっていうことで、もう本当にもう私の中のお仕事っていうか、もうなんていうんですかね、楽しみですね。道楽っていう言葉わかりますか？日本には道楽っていう言葉がある。台湾は私の人生の中の道楽です。ですからこれからも本当に台湾の皆さんと仲良くさせていただいて、本当にぜひね、皆さんと一緒にまたいろんなことができればいいなっていうふうに思っています。来年の1月の19日は私、本当にお楽しみにしております。ずっと YouTube で、ゆりさんの歌を、例えば「木曽路の女」とか聞きましたので、ぜひ一度満喫で。歌えますか？歌えますか？でも上手とは言えません。あまり上手でも困るので。恥ずかしいです。
ね、本当に今日も大変歓迎いただいて、実は今日ね、ちょっと今日急遽してきたんですけど、これこちらの胡蝶蘭を描いたお花で、周所長さんに地元で今日ね、歓迎してくださったんですけども、すごく綺麗なこの胡蝶蘭のスカーフいただいて、私にぴったりだなと思って早速つけさせていただいたんですけど、美しく華やかな台湾大好きです。実は今日のドレスとこのスカーフは本当にぴったりなんですよ。ですよね。本当になんかもう私のために作っていただいたようなスカーフでございます。花のようなゆりさんのありがとうございために。ます。シェシェ。主張者からもわざわざ選びましたので、あ、そうなのね。はい、実は台湾は花も特に蘭の花もとっても有名なんですよ。そうですね。はい、やはり胡蝶蘭は日本でもとても高貴な花です。貴重な花です。はい。世界の中には6本の1は台湾から輸出された花ですので、特に胡蝶蘭は世界の中でも有名です。そうですね。やはり私たちお友達とか、それからいろんな自分自身もそうなんですけど、贈り物をするときにはほぼ胡蝶蘭なんですね。そうですね。はい。でもとてもいい意味、日本人なら多分真っ白の方が好きじゃないでしょうか。真っ白もいいんですけど、中がちょっとピンクになっていたり、それから赤くなっていたり、そして全体がピンクになっていたりとか、やっぱりそれも私は結構好きです。バリエーションがあって、白だけだとちょっと寂しい時があるので、はい、そういうお祝いの時にはちょっと色がついてるのにしてくださいって言ったりして、はい。そうですか。台湾は、実は日本に輸出されてる胡蝶蘭もたくさんありますよ。そうですね。ですから多分、ゆりさんいただいた、蘭の花、胡蝶蘭にも台湾からのやつかもしれません。うちで元気に咲いてくれてる胡蝶蘭もきっと台湾から来たかもしれません。今度ニーハオって言ってみます。はい、そうです。多分わかります。シェイシェイっていうかもわかりません。そうですよね。そうですよね。そして先ほどもう一つ伺いましたのは、一番今までは、もしまだ今度はね、まだ切ったら、まだ行きたいところはどこですか？ね、今度行きたいところ、今度行きたいところはね、そうですね。もうどこへ行っても楽しいんですけれども、台南の中で、台湾の中で。台湾の中でも大丈夫。台湾の中でも行きたいところ。そうですね。だからそのアリさん、そうアリさん一度登ってみたいですね。アリさんも日本から作られた鉄道も結構有名なんです。世界は3の1残されてます。山登りの。山へ登ってみたいということ。あとやっぱりカノンもゆっくりと、行ったんですけど、ゆっくりとその甲子園のね、野球の物語とかもありますよね。ああいうとこもゆっくりとまた訪ねてみたいなと思いますし、美味しいものもいっぱいいただきたいなと思っていますし、もう来るとね、お買い物もしたいし、もう来るといっぱいいっぱいですね。実はカノなら旗よ市騎士とは縁もありますよ。そうですね。その2015年、確かに2015年の頃、台湾に来た時、足を運んでいただいた時、確かにカノ行きましたね。そうですね。見に行きました。鍵、そして台南のウサンドダムも含めて行きました。その時も旗よ市騎士の奥様、豊木さんのことも知ってて、そして書いた後早速、そうなんです。もうなんとかならないかなって一生懸命考えて、ね、本当に念ずれば叶うと言いますかね。日本でそうやっていつも言われてる言葉なんですけど、なんかね、このように本当に自分が歌いたかった作品に出会えるっていうのは
歌手にとってとっても幸せなことなんですね。そうですよ。でいろんな歌があります。ヒットした歌もあります。ヒットしなかった歌もあります。嬉しい歌もあります。悲しい歌もあります。でもこの歌は本当に私の思いを伝えさせてもらえる大事な一曲なんですね。そうですね。はい。でも自分の願いを叶うことは一番、幸せです。そうですね。いや本当にね一途に思い続けているだけなんですけど、本当にこう周りの皆さんからいろいろお力を借りてこのようなね結果になって、まだまだこれからなんですけど、なんか台湾の皆さんに一人でも多くワイリーを、日本でももちろんなんですけど、知ってもらえるように頑張っていきたいと思っています。でも畑余一氏の奥様の豊吉さん、はい。について、はい。初めて聞いた時はいはどんな印象ですか？いや女性。そうですね。ですから先ほどもちょっと賛否両論あると思いますけど、と申し上げたんですけど、やはり女性として、そのねもう16歳でお嫁に来られて本当にもうね短い人生の中で余一氏と出会ってたくさんのお子さんを設けられて本当に駆け抜けられて、子供さんにするとねお母さんどうしてって私たちを置いてなんでってすごくそれはもう一瞬心の中に思ったんですね。でもやはり女性としてそのやむにやまれないね夫への愛、台湾への愛、そしてまた2人でこうやってきたことへの思い、そんなことを考えるとやはりそういう激しさがあったからこそ石川県というのはご存知のように、日本では寒い地方にあたるんですね。能登半島。そうですね。そうですから結構寒いところからはるばる当時ね台湾まで嫁いできて、しかも16歳言葉もわからないところへ、とっても本当に勝ち気で頑張って来られたと思うんですね。その人にしたらやっぱりこれは本当にもうそういう結論になったのかなって思うだけで涙が出て、そうですよ。涙出るまでも感じられましたね。思います。でもこの豊吉さんに面として、ここまで多分ここまでやったことがないですよ。実は曲として。そうですかね。書店になって組み立てて、多分そうですか。珍しいと思いますから、台湾の視聴者皆様も多分興味深いと思います。そうですか。やはり日本女性として誇りに思いますし、そして台湾へ来て思ったんですけど、日本はちょっと女性活躍をすごくね今推奨してるんですけど、日本人あまり上に行くというね、そういうなかなか抜擢されないという女性があんまり同等に活躍できないようなちょっと地盤があるんですけど、台湾ってそれに比べるとなんとかの首長さんですとか社長さんですとか結構バリバリ女性が活躍なさってるんですね。で羨ましい素敵なことだなと思ったんですね。やはりそんなたくさんの女性もいらっしゃる中でね、こういう豊吉さんのことをまたね思い出して、応援していただければ嬉しいなと思いました。ですから、モデルとして、曲を作られました。本当にありがとうございます。この気持ちを、もちろん皆さんにちゃんと伝えていただければ、幸いだと思います。ありがとうございます。風の音にあなたを
ただ恋しくて寂しいよ苦しいよ愛しくてただ会いたくてわかりますかあなた夜空見て星数え二人でいた日を思い出しながら暮らしています涙拭きながら恋しくて会いたくて와지 쇼보 와지 슈리 와 아이리 리자야 부야 야만 가래 하마우 마치 히토리歩いたい冬季節秋深い私は一人待ってますいつまでもいつまでもそして台湾の、はいこの対日の中にはここまで一番印象深いことは何でしょうか。台湾についてのことは、一番印象深いのことは何でしょうか。台湾について一番印象深いこと、一番印象深いっていうのをびっくりしたのはその台湾の皆さんが日本人に対してとっても親しみを感じてくださっているということ、今までは5年ほど前に初めて来るまでは25、6年ぐらい前に私のお師匠さんの北島三郎師匠と一緒に台湾へコンサートに連れてきていただいたんです。はい、ですからその時はもう本当になんかデビューしたばっかりだったので、あまりこう後ろでね一生懸命こう歌うのに精一杯で台湾を楽しむ暇が余裕がなかったんですけど、やはりこうして改めて台湾へ来た時になんて神秘的なところなんだろうっていう、そして私自身がなんか心が休まるところだろうっていうね、そういう思いをしましたね。だから外国というよりも親戚のところに戻ってきたようなそうですね。なんか自分のふるさと、ある程度そうですね、自分のふるさとのようなところを戻りました、そんな感じがしました。結構台湾も今までもたくさんの日本時代残された建物もまだたくさんあります。特に台南なら、台南は一番多いですよ。台湾は台南として一番古い都市ですから、こととも言えます。ですから古い時代から例えばオランダ人とかその後、明朝体の帝政後、その後また日本の
時代、そうですねまあいろんな文化を重ねてここまでの台南にそうですね建てられましたので、結構台南人に対して大事に扱っているという気持ちもあります。中には日本人の戸籍といういろんな建物だけではなく生徒、そして台南に対するの気持ち、愛されてる気持ちも台南人もよく感じられますので、ですから親日です。ですよね。だからなんか本当に日本人って素晴らしいなってこうね改めて自分たちがこう襟を正す思いっていうか、私の知ってる台湾の方、今日本に住んでらっしゃるんですけど、子供の頃よくね、日本人はこうやってくれたんだよって、これを作ってくれたんだよって、こういう学校も作ってくれたんだよって子供の頃にお父さんから何気なく聞かされてたと。ね、ですから日本はこんなことやったんだよって言われたら日本嫌いになりますよね。でも日本人はねって学校を作ってくれたんだよって、あれもね日本人が作ってくれたんだよってお父さんが子供の頃何気なく言ってて、だからやっぱりこう日本好きになったっておっしゃるんですね。ですからやっぱりそれは台湾の人たちのやっぱりこう優しさだろうし、なんかこうねいろんなことがあったんだろうけど、そういういいところだけをねこう日本人に対して残していただいてるということに対して私はすごいことだなって思うんですね。ですからぜひ日本に帰って、はい、台湾についてもっと、宣伝してください。わかりました。はい、微力ながら頑張ります。そして、最後になりますが、台湾の、あるいは台南の、人たちに、一言メッセージを送っていただけないでしょうか。もう本当に大好きな台湾の皆様、そして台南の皆様、原通りもこうしてご縁ができたことをとても幸せに思います。これからも私も台湾の皆さんに愛されるような歌手になれるように精進して、そしてまた日本でも勤めてまいりたいと思いますので、どうぞこれからもよろしくお願いします。今日は本当に大事な時間ありがとうございました。谢谢，谢谢。我们刚刚也很感谢我们原田优里小姐给予我们这么的充满着感情。她甚至讲到八田外代树女士的故事的时候，她还流下了她真诚的眼泪哦。所以我们可以感觉得到哦，其实台湾跟日本哦，在这个两地虽然说隔着一个海，但是好像也没有那么的远。那我们也可以感觉得到，原田优里小姐未来她会持续的在这个台湾跟日本的交流上面，她再会用她最大的力量来为我们台南、为我们台湾来做宣传。那今天呢，也很感谢大家的时间，也特别感谢原田优里小姐为我们来这边给我们的这一段宝贵的时间，那甚至还清唱了一段，谢谢，谢谢大家。谢谢。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。谢谢。風の音にあなたを待って今もこの街で暮らしています会えるその日まで愛理
参り恋しくてただ恋しくて寂しいよ苦しいよ愛しくてただ会いたくてわかりますかあなた夜空見て星数え二人でいた日を思い出しながら暮らしています涙拭きながら愛恋しくて会いたくて爱你马吉小波瓦吉修理我爱你你在呀不呀ま枯浜を街一人歩いたい冬季節秋向い私は一人待ってますいつまでも